は、6つの舞が継承されてるんですけども、今日は、時間の都合上3つだけ舞をご紹介させていただきます。で、鈴の舞と三宝の舞と、四方掛りの舞で、まず最初に、神楽開式の儀式の鈴の舞というのを回せていただいて、続けて剣を使って邪気を払う三宝の舞という舞をさせていただきますので、どうぞご覧ください。よろしくお願いいたします。
はい、続きまして次は剣を使った三宝の舞です。見越しの方はお気づきだと思いますけど、舞は全く変わってますけど、林は残ってるなっていうの、なかなかね、変装ってこんなもんでも、やっぱり時代を重ねると、本当に舞が変わっていってしまう。
という舞をご披露させていただきます。四方掛かりの舞はこのあでやかな、猿田彦なんですけれども、天狗さんが登場しまして、獅子頭との掛け合いをする舞でございます。はい、ちょっとなんか頭を借りに行ったようなんですけれども、実は今日これから四方掛かりの舞を舞ってくれる獅子頭に入っているメンバーと、この、天狗さん猿田彦は、私が、子ども神楽の指導してた時の教え子でございまして、U ターンをしてきまして、で役場に勤めてるのと起業してるのと、鍼灸院をしているのといるんですけれども、こちらに帰ってきて、こうして神楽保存会に入ってくれて、伝統を引き継ごうというふうに言ってくれて、もう師匠料理に尽きるというか、こういうことなんですけどね。はい、で後ろにいるのは私より一つ上でも去年還暦を迎えたベテランなんですが、今日老体に夢中で頑張ってくれています。それでは四方掛かりの舞よろしくお願いします。
ありがとうございました。この四方掛りの舞は、ライオン後藤のところの、出雲大社与謝分子の50周年でも奉納させていただいた舞でございます。皆さん並んでください。はい、それではこれで、東町岩滝大神楽保存会の、舞を終了させていただきます。皆様方の今年1年のいやさかを、ご記念いたしまして、回せていただきました。ありがとうございました。